に受けて信じちゃっても肩を押されて一歩リードさ今度会えたなら話すつもりさそれからのこととこれからのことつまりいつもピンチは誰かにアピールできるいいチャンス自意識過剰にしみたれた夜を吹っ飛ばせだからバカに興味はないけどポケットにロマンそれというオナビマイフレンド We are the cool We are ありったけの夢をかき集め探し物を探しに行くのさポケットの恋それというオナビマイフレンド